あ、菅さんさ、今日はどうも、さっきは。いえ、もう、うん、なんか、はじめお父さんのこう、長演説。説明していただいて時間が取れなくてすみませんでした。で、先ほども、ちょっと紹介の中で、長谷川さん自身からお話しいただいたんですが、アウトサイダーアートについて、まあ、日本で最初ですよね、ああいう大きい展覧会、初めてですよね。で、それ、僕もあの企画を出会った時、長谷川さんという人は今のアートの枠組みの外にあるものをアートの中に取り入れる必要があるっていうことを感じている数少ないキューレーターなんだなっていうふうに思いました。で、その後の仕事を見てても一貫してそういうスタンスを保ち続けていると思いますけれども、この先ほども話を伺ったダウン症の方たちの絵と出会うのは最初だと、はい、ですね、はい、率直な第一印象はどうでした？それぞれもすいません、一人一人の方にやっぱりスタイルっていうのがすごくできているっていうことにまず感動しました、うん、でなかなかやっぱりスタイルということも現れてくるのはそんなに簡単なことではないので、これはナブラチル先生がお見えになった時に一緒に話したことでもあるんですけれども、うん、グギングの指導者でいらした、やっぱりスタイルというものが現れてくるのはそんなに簡単ではないと。で、本当に一人一人がちゃんとしたスタイルを持っているということに驚いたのと、それからあとはその色彩の感覚が素晴らしいっていうのがあって、あんなにこうなんか何の秩序もあるようでないというギリギリの線で、さっき一つの色が次の色を呼んでいくっていう、まるでこうレンガのような、あるいはそのなんか次々とこう音楽が現れてくるような、そういう風雅のような感じで音が、色彩が現れてきながら全体がちゃんとこう破滅せずにきちんとしたコンポジションになってるっていうのは、何に導かれてあれができるんだろうっていうのが、普通の画家ではなかなかできないことだと思います。もっとみんなコントロールして準備して、ここにこういう対抗色を置いて、ここにこういう色を置いてってみんなコンポジションするんですね、構図を。で、散々やってやりまくって、それでまたこけるみたいなところでみんな頑張ってらっしゃるんですけど、うん、それをなんか30分ぐらいでやられてしまうと、うん、ちょっとどうしたもんかという感じで、うん、その色のセンスは素晴らしい。本当に混沌に陥らずに、なぜあそこであれだけのハーモニーとして、しかもあれだけの豊かさと自由さを持ちながら、うん、ああいうふうに終わらすことができるかって、終わる瞬間分かるというのはすごいと思ったんです私、うん、あれは何なんでしょう、というのが驚きの2つ目です、はい、あれは座禅なんかと近いものを僕は感じたんですけど、座禅をどこ、いつ終わらせるかっていうのがあって、決まりの時間ってあるんですか、座禅？いやいや、中からこうふーっと湧いてくるんです、あ、終わりだっていうのがあって、あ、そうですか、そうするとパンってこう終わるんですけど、あ、そうですか、はい、似てるなって思ったこともありました。いや、僕もこの作品見ていて、実はこの夏うちの研究所で、三重と東京のアトリエのほとんど全作品になりましたね、3000枚を超す、5000枚、5000近く、5000枚、僕は知らない間に増えたみたいですけど全部写真に撮って、一つの大きいアーカイブにしようって作業してたんですけども、うん、それを見てても例えばそうですね、僕は割合池田正夫の絵なんて好きなんですけど、池田正夫さんでもやっぱり先ほどのね、色彩が色彩を読んでいく、いえ、あの絵に到達できなかったかもしれないなっていう、なかなかあれはできないと思います、ね、難しいと思います。池田正夫さんって結構似た感性あるんですけど、やっぱりそこまでいかない、いけない何かがあるんだなっていうのを感じて、池田さんもこんなもの見ないで亡くなってよかったななんて思うぐらいでしたけどね、うん、それとアウトサイダーの方の絵をすごくたくさん見ましたけれども、何がすごく違うかっていうのはやっぱり、まあ、先ほどちょっとありましたけれども、攻撃性とかその非常にオブセッシブな、つまり自分がそのことに対してやっぱり原始を抱かれるんですね皆さん、うんうん、その原始ということを誰もこう信じてくれないので、それを目の前に出すことによって自分がその世界を確認することで自分が救われていくっていうプロセスがすごくあるんですけど、こう自分がこう救われるために描いていく、生きるなけ、それがなければ生きていけないので描くっていうんじゃなくって、何かこう人を生かすための絵を描いておられるような、そんな感じが、自分のための絵とんじゃなくって、楽しみながらそれは描くんだけど、その絵が人を最終的に救うものとして現れてくるっていう、自分の救いのための絵ではないって感じがして、それが非常に大きな違いでした、うん、だからこのアトリエの方たちなんか本当に幸せというか贅沢ですよね、それが生まれてくる
楽器を演奏するような感じだし立ち会ってるわけ、でそれが人生の幸福になってるんじゃないんですかお三人は。なんで怒ってるんですか。いやいや。だからなんか絵を見るというよりはなんかその森林浴みたいに浴するっていう感じがすごくしたんですけれども、うん、今あのうちでちょっと宣伝になりますが外であのこうダイキンさんがエアキューブって出してるんですけど、うん、恋する空気と太古の空気とそれからあの未来のための空気元気になる空気があるんですけどビタミンが元気になる空気未来の空気に入ってるんですね。それはビタミンドリンクを飲むよりも空気で吸った方が30倍の効果があるんですね、うん、なんかこう目で見るんじゃなくってなんかそういうこう欲するっていう感じに近いそれでそれをみんなが体で感じる方がなんか近いような感じがしてまして皆さん結構もうビタミン来てますよねさっき の, あ, のあれをご覧になっただけでだ結構実物とか来るともっとなんかすごいかもしれませんね、うん、ハイパーあの、ねな感じがしました。どうですかそのビタミンを浴び、はい続けてらっしゃって、そんな感じがお肌ツヤツヤですよ、ね。さつさんどう？本当におっしゃる通りだと思います。絵からそこまでさせていただいて、さすが長谷川先生だなと思ってますけど、私たちはお綺麗です。作品も すごいんですけど途中経過が本当にすごく父も言ってましたけど本当になんかすごい高度なセッションに参加しているような感じがあって私たちも途中をなんかでも見学の人が来ると雰囲気変わっちゃうし見せたいけど見せられないみたいな醍醐味をすごく味わってるなっていうのはいつも感じてますね。でやっぱりいい絵を描いた子はその向かいに座ってる子がまた影響を受けたりして、うん、どんどんなんかいい感じが増えていくっていうか、うん、それがなんか本当に空気で広がってるんだなってそれでこうちょっと調子が悪かった心臓の具合が悪かったりして調子が悪かった子とかがエコールっていうのを週、うん、月1回だった教室から週3日の教室に変わり始めた時にどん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 元気になっていって、うん、すごくそれまでは人は死ぬのみたいなことがすごく聞いてきたりも してたんですけど、うん、だんだんこうどんどん制作していくうちに明日もエコールあるのいつまで生きられるのっていうすごいポジティブな言葉に変わってきて、うん、そこからどんどん健康になっていったんですよね、うん。私たちはドクターじゃないのでその辺のことは断言することはできないですけども、うん、そういった彼ら自身の身体にもすごく影響を与えているところはとても大きいんじゃないかなと思って、うん、そういう意味でも続けていきたいなと思ってるんですけど、うん、なんか素粒子みたいですね、うん、そうです。外から観察するとスーッと見えなくなっちゃうけども、うん、それはずっと活動し続けているものがあって、うんうん、なんかそういうそのイマキュレっていうのは多分アンジェリックなんてね言葉とも関係してるんだろうと思うんですけど天使なんて言葉これもキリスト教の言葉だけど天使ってのはどうもそういう素粒子みたいなことを言ってるみたいですね、うん、宇宙の根源にあ物質の根源にあってものすごく心を澄まして微小な領域のことを息を殺して見てると現れてきてそこで、うん素粒子がこうダンスみたいに踊ってるんだけどちょっと気を抜くとスーッとそれがこう乱されてって見えなくなってくるっていうのがあって、うん、物質の世界にも心の世界でも同じことが起こっている。でしかもその素粒子状態みたいなものをこう保ち続けられる人間っていうのはやっぱり稀有な条件の中にそれが実現できてるんでしょうねっていう、うんいうふうに思いますね、うん、お父さんは三重でお父さんって僕は別にはじめさん佐藤さんの亭主でもないんですけどはじめさんは三重を活動の場にして、やってます。でお嬢さんたちが東京を活動にしてやってますよね。どうですかそこに何かこう東京ではちょっとやっぱり三重に実現できているとか実現できてないなとかそういうことはお感じになることあります？三重の場合は今の冊子の後ろを見ますと海の絵が出てます。そこが私のアトリエの
2階から見た景色なんですね。自然がたくさんあるんですね。ですから彼らがそのアトリエの中、その環境の中に来ても、その周りの自然をこの掴む能力っていうかな、そこのところが開いていくっていう、そういう感じはしてますね。ですから東京、まあ直線と曲線の違いということだろうと思うんですけれども、まあ彼らの政策をにこう接していて、いつもドキリとするのは、神経の入り方がこう入っていくんですね。で入っていった時にはすごくこう多分シーンとした状態になるんだろうと思います。で、それが短かったり長かったり、いずれにしてもそういうところに入り込むという、そうするといい絵っていうのはそういうことなんじゃないかなって思ってますけども、どう、長谷川さん、また感じになることありますか？そうですね。だからその絵に入り込むっていう、まあ、その一つの世界に入り込むっていう、そのプロセスがなんか絵になっていくっていう、まあ、本当にそのなかなか普通のこう、例えばまあ意識してトレーニングしたまあ画家とかそういう方にはなかなかできないことだと思うんですね。やっぱり頭の中にまあ目の前にこうエスキースも対象があって、それを描き取っていくっていうような行為であるとか、頭の中に浮かんだものを描いていくってことはあるとしても、本当にそれは極めてその純粋な自動筆記に近いものですよね。呼吸したりすることがそのままこう描画として現れてくるものに近いような、本当に生きるということと、それから描画が現れていることが極めて近いという、ちょっと普通のこう画家の方ではなかなかできない状態のことを今表現していらっしゃるのかなと思って聞いてました。いやだから本当に謎なんですよ。謎ですね。そこは謎だと思います。何か僕もエレマンプレザント出会ってすごい巨大な謎を突きつけられた感じがしているんですね。まあ、森林浴って軽く言いましたけど、この森林浴の奥にあるものってのは謎ですよね。うん、謎です。でそれをつかみ出すことができるかどうかっていうことが、なんかこの先人間が生き延びていくことができるかどうかっていうことに関わっているような気がするんです。その意味でこのダウンスタウンプロジェクトっていうのは、まあ、研究者にとってもそうなんですけど、僕にとっても大きい意味を持ってて、大きい謎が目の前に現れているんですね。そしてその謎はとってもなんか良いものを生み出しそうな謎なもんですから、この一緒に仕事ができるっていうことをとっても幸福に思ってます。でダウンスタウンプロジェクトっていうのは本気なんですよ。みんなパンフレット見ると、いや素敵な夢ですねって言うんですけど、いやそうじゃなくてお金を出してくださいとか、いうぐらい本気でこのプロジェクトは実現に向けて進めようと、しています。そのために、まあ、佐藤さんたち、佐久間君たちにもね、全力で頑張ってもらおうとしています。で